YouTube の動画の音声だけを聞く裏技。YouTube ではある方法を使うと動画の音声だけ聞くことができる裏技があるので、今回はその裏技を紹介します。まず、ブラウザアプリで YouTube を開き、音声を再生したい動画を再生してください。はい。そして、一時停止をした状態でホーム画面に戻り、この状態でコントロールセンターを開くと、先ほどブラウザアプリで開いていた動画が右上の部分に表示されるので、あとは再生アイコンをタップするだけです。これで YouTube の動画の音声だけ再生しながらスマホを使うことができます。動画の音声だけ聞きたいという方は、ぜひ試してみてください。